いっぱい飲んで、飲んで飲んで飲んで、飲みまくろうと思います。へへへー。パフパフパフ。しょうちゃんがパスタ作ってくれるって。うん。すげえ。はい、はい。やばくないこれ。ストロングをさ、ストローで飲むって。いや、まあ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 、そういう日もあるよね。どんだけよ。終了。作るのよ。うん。美味しいのお願いします。うん。はい。こっちで飲んでから。オッケー。最近ハマって飲んでるやつ。ハイボールのトマトジュース割り。可愛くないこれ。うん。ね。今日見つけたのスーパーで。ルームシューズ。うん。ミッキーのやつ。これ。ね。可愛いでしょ？可愛い。ね。可愛いよね。ね。うまく作れないけど。いいよ。愛情が入ってればいいのよ。愛情だって。ひょにょ。ごめん。はい、というわけで今回はですね、このパスタを作って、食べようかな。ごめんなさい。食べて。もういいよ。カメラ落として壊しちゃったんです。ああ、やめてよ。でもこれも使えるかな。はい、というわけで今回、終了。食べたい。いただきまーす。おいしい？あ、ほんとに？おいしい。めっちゃいい感じ。うん、うまっ。おいしい。ね、おいしいね。うん。うん。うん。おいしい。うるさい、その顔。ひょにょ。チュルチュル。いや、マジでうまい。美味しいね。うん。クリスマスプレゼント何が欲しい？クリスマスプレゼント？え、くれるの？あげるなら。なんだろうな。俺は決めてるんだよな。教えない。教えなかったら誰にももらえないじゃん。いや、違うの。俺は翔ちゃんにあげるやつ決めてるの。あ、ほんと？うん。じゃあ俺も言っていい？うん。え、言っていいってどういうこと？欲しいもの言っていい？とりあえず。あ、翔太が欲しいもの？うん。何？いいよ、聞くか聞かないか分かんないけど言っていいよ。優しい人かな。もう大丈夫です。それはすでにもう持ってるじゃん。持ってないよ、動画だけだよ。顔怖っ。顔怖っ。今人を殺そうという顔になって顔怖っ。いや、怖い顔がやばいって。見せちゃいけない顔だよそれ。顔怖いよ。わかっこ。うん。はい、じゃあ、何が欲しい？何が欲しい？ギフトカードかな？アマゾン。アマゾンのギフトカードが欲しい。なんでそこで超リアルな感じ？なんでアマゾンのギフトカードなの？いや、アマゾンがいいな。できれば。それで何買うの？で、なんか、俺が好きなやつ。まあね。うん。そういうのも嬉しいよね。だってほら、自分で選べるじゃん。そうよ。買いたいもの。うん。うん。1万円にして。1万円分？うん。まあ任せるけど。いくらかは。え、もうギフトカードで決まったの？俺選んでるって言ったのよ。俺決めてるって言ったのに、もうギフトカードで。え、もう買ったの？買ってはないよ、まだ。うん。じゃあ。でも決めてんの？じゃあギフトカードで大体、でもさ、大体アマゾンギフトカードで大体そういうの買えるじゃん。なんでも。まあね。うん。じゃあ、ギフトカードで来て。え、なんで？終了。なんでじゃないの？なんでじゃないの？じゃあ分かった。俺が1万円分のアマゾンギフトカードをあげるから、それを俺にちょうだい。なんで？クリスマスプレゼントで。なんで？そしたらお互いにあげたあげたでさ、ウィンウィンじゃん。あ、なるほどね。うん。まあ、うん。OK。うん。OK じゃないのよ。あー、かわいい。かわいいなじゃないのよ。何で？いや違うのよ、うん、この間さ、つーちゃんが来たじゃん。うんうんうん。でさ、うん、なんかほら酔っ払ってさ、二人でさ寝たじゃん。ああ、衝撃写真ね。そう、うん、あの時にさ、俺が先に起きて、うん、まあ時間的にさ、もう帰らないといけないじゃん、うん、つーちゃんが、うん、次の日早いしみたいな、うん、つーちゃん起こしてさ、うん、した時にさ、なんか多分つーちゃん寝ぼけてたんだと思うんだけどさ、うん、起きてさ、なんかさ不意にさニコッとしてさ俺の顔を触ってきたんだよ。本当に？うん。えい、マジ俺それちょっとびっくりしてさ、
俺翔太がいなかったら恋に落ちてたわ。ずるいよなあいつ。いやずるいよな本当に。なんか分かってるよな。分かってる、うん、あえてじゃない意味あえてじゃないそれ。俺にやってくる意味じゃん。マジで、全然聞いてこなかった俺。ほんと一緒にいた。え、マジでびっくりしたんだけど。終了。なんかさ、最近またさ、外に出づらくなったじゃん。で、撮影とかもさ、うん、やっぱ家の中になるじゃん。そうやん。そう、ね、狭すぎるのよ、この部屋が。確かに。狭いよ。引っ越すか。もう、引っ越したい。引っ越そうか。うん。うん。ちょっとさ、来年さ、うん、部屋さ、出ししよう。そうだね。もう限界ですよ。この狭さ。そうね、みんなも多分、見飽きたよ、この空間。そろそろよ。多分、なんか、ちょっとさ、みんなさ、もう、うちの間取り知ってさ、なんか、かけそうじゃない？いや、絶対かけるでしょ、こんな形してるよね、みたいな。ちょっとさ、かけると思う。その、YouTube 見てる人とかさ、だいたいさ、その、ちょっと引っ越しましたが、ちょっとステータスなとこあるじゃない？ある。でしょ？ルームツアーしたいもん。そうそう、そうなんだけど、うん。まあ、ほら。いい部屋に住んだし、うん、まあ、それなりのお家賃もね、うん、かかるわけだし、うん、その分仕事頑張ろうとかさ、ね、YouTube 頑張ろうとかさ、そういうモチベーションにつなげたらいいと思うんだよ。部屋が広くなったりとかしたらさ、うん、ね、まあそうね、うん、来年ほんと部屋探ししよう。なんかさ、そういう模様もさ配信できるじゃん。同性のゲイカップルが部屋を探せるのかとかさ、そうしましょう、うん、うん、そういうのできるからさ、交互来たら、まあ、来年ね、年明けて1月？いや、そんなすぐは、できる。春頃。まあでもさ、しばらく落ち着いてからじゃない？そうなのよ。引っ越すのもね、そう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 。今の時期さ、ちょっといろいろさ、何でもやりづらいじゃん、いろいろ。そうなんよね。OK。ねえ。はい。遅くないの？もう。いや、全然。もう軽い、これ。何軽？カロをずっと吸ってんの？そうよ。飲めよ。いや、カロなんだって。カロだから。やめろよ、お前。やばいやつ。アルハラ。ひょにょ。はい。というわけで、今回はですね、はい、飲みながら、うん、いろんな話を、はい、まあ、いろんな話をシリーズの、はい、うん、そうだね。やってみました。ありがとうございます。もうね、うん、引っ越したいのよ。はい。うん。お願いします。おめ、お、はい。はい、頑張ります、はい、頑張って引っ越そう来年。引っ越そうか、うん、はい、ね、その模様もね、皆さんにぜひお届けしたいなと思っていますので、お願いします。ぜひぜひチャンネル登録をして気長に待っていただければと思います。はい、はい、というわけでですね、はい、今回の動画はここまでにしたいと思います。はい、気に入っていただければチャンネル登録と高評価のボタンをお願いします。インスタ、ツイッター、TikTok もお願いします。ではまた。Thank you.